マンチェスターシティ面白いエピソード50歳。過去7回プレミアリーグで優勝経験があるが、チャンピオンズリーグでの優勝がない。近年世界一のクラブと呼び声が高いと言われているマンチェスターシティ。今回はそんなマンチェスターシティにまつわる50の面白いエピソードを紹介していく。1923年、マンチェスターのモスサイド地区にあるメインロードというスタジアムに移転するまで、マンチェスターシティは様々な練習場やスタジアムで練習をしていた。この移転は1920年に発生した火災により、それまでの本拠地であるハイドロードスタジアムのメインスタジアムが焼失したことが原因だった。1920年代当時、シティのホームスタジアムはウェンブリースタジアムに次いで2番目に大きなスタジアムで、立ち見席で8万人以上の観客を収容することができた。だが安全対策や当時のサッカーの需要に合わせて3万5000人に減らす措置が取られたという。そしてチームも成績不振で2部に降格してしまい、負のスパイラルに突入した。1979年には当時の移籍金としては破格の1450ポンドでスティーブ・ダリー選手など積極的に補強をするも、リーグは上位に浮上できないシーズンが続いた。1980年代に入ると、これまでの強みであったカップ戦でも優勝することができなくなり、リーグでも2部、3部と落ちていった。シティは約20年間タイトルとは無縁の生活になってしまう。シティが暗黒時代に突入する一方で、隣のマンチェスターユナイテッドでは長い低迷の後、監督の席にアレックス・ファーガソンが座ると世界的な強豪になっていき、シティはそれを横目に見ているだけの生活になっていた。2007年にはタイの元首相タクシン・チナワットが約155億円のクラブを買収した。しかし翌年には UAE の投資グループが約321億円で買収した。シティを買収した投資グループは2009年、2010年には FIFA クラブワールドカップも開催していて、その他にも F1、ゴルフや競馬の試合も開催していて、スポーツ分野への投資をどんどん広げていった。2008年、シティはゴールキーパーが相手チームとの接触により負傷交代になり、代わりにフィールドプレイヤーの選手がゴールキーパーになった。アクシデントはあったが、その後からはゴールにボールが来るまでに止めることに成功した。結果的には試合に勝利し、2008年アブダビに買収されたことで世界一の金持ちクラブになったことから、当時ブラジル代表でレアルマドリードのスター選手のロビーニョの獲得を発表。だがこのシーズンリーグ戦10位、ウェファカップベスト8と結果が出なかった。そしてロビーニョも2シーズンで結果が出せずクラブを去っていった。2011年、シティに所属していたエディン・ジェコが自身が所有する高級車を盗難から防ぐために街中に停めずにトイレに車を置いていたことが話題に。試合後トイレに戻り、車を盗まれていないことが分かると安堵していた。同年、シティは FA カップ決勝戦でストークシティと対戦し1対0で勝利した。試合後ホテルで祝勝会を開き、選手たちは盛大に盛り上がった。だがマリオ・バロテッリはパーティーが終わった後、ホテルの部屋に帰ると風呂場に火をつけてしまい、駆けつけた消防士たちを驚かせていた。2013-14 シーズン最終節でウェストハムと対戦し、勝てば優勝が決まる一戦で無事に2対0で勝利して、クラブ史上5回目の優勝を果たした。そんな大事な試合中に選手たちはコーチのペレグリーニ監督の向かって、カモン、ペリーと歌いながら祝福していたようだ。2013年、シティはリーグカップの決勝でサンダーランドと対戦。その試合中、サンダーランドに PK を与えてしまうと、静まり返るスタジアムの中、シティの選手がゴールキーパーのウィリー・カバジェロ選手にキッカーの情報が書いてあるメモを渡した。その結果、見事 PK を止めることに成功し、勝利に貢献。わお。同年のシーズン序盤は1試合平均3得点を取るなどいいペースできたものの、格下に負けるなど不調になることもあり、自力優勝はおろか2位の可能性も消滅したものの、上位のチームも負けが続き、自力優勝が復活し諦めずに勝ち続けると、見事にシーズンぶりにリーグ優勝した。そのシーズン1位になっていた期間はわずか14日と異例の短さとなった。2014年、シティの選手たちはアルゼンチン代表のコンサバティブなドレスコードに反発し、代表チームでのスーツ着用を拒否した。その行動に反響があり、自由なスタイルでプレーすることが大切だとメッセージを送った。2015年、当時史上最高額の5500万ポンドで獲得したケビン・デブライネ、
そんなデブライネはシティに移籍する前に所属していたチームでは左サイドバックで起用されていて、シティに移籍してから中盤に起用された。そのサイドバック時代に鍛えた運動量や守備力が生かされて中盤でも活躍をしている。わお。そんなデブライネはシティに移籍してから独特の練習法をしていることで知られている。そして試合前にプールでの水中ランニングやサンドバッグを使用した練習法など様々な練習をしている。2016年ウェストハムユナイテッドにレンタル移籍したジョー・ハート選手。そんな彼がシティのホームスタジアムに敵として戻ってきた時に、なんとシティのサポーターはスタンディングオベーションでとても温かく迎えていた。そんなジョー・ハート選手はシャワーを浴びるとき常にシャワーキャップを着用することで有名。これは髪の毛を清潔に保つためと彼は語っているそう。2016年シティはチャンピオンズリーグのグループステージで FC バルセロナと対戦し見事勝利した。この試合で元バルセロナのミッドフィルダーのアファイミ選手が両チームの選手を招待し、試合後に自分の誕生日パーティーを開き2チームの交流を深めた。2018年シティはシーズン終了後香港を訪れた。地元のファンと交流を深めているとラビット・シルバ選手が自分と同じ名前を持つ新生児の写真を渡された。その後シルバ選手は自分のインスタグラムに喜びのメッセージを投稿し話題になった。2017-18 シーズン、グアルディオラ監督就任2年目でようやく戦術が浸透してきて、開幕から22戦無敗を記録するなど驚異的な快進撃で首位を独走。その結果プレミアリーグ史上初の3桁勝ち点100を記録し、さらに得失点差もプラス79と様々な記録を樹立した。そんなグアルディオラ監督は2017年マンチェスターユナイテッドとのダービー戦に勝利した際にフィールド上でスプリンクラーに激突してしまった。これはスプリンクラーが自動で動いてしまったのが原因だったそう。さらに2018年マンチェスターダービーの試合前に選手のモチベーションを上げるために演説を行った。この演説で自分を信じて自信を持ってプレーしようと語り、チームの勝利に貢献。またこの行動でファンからより一層尊敬されるようになった。そんなグアルディオラ監督がある日トレーニング中選手たちに雨の中でもサッカーを楽しめるようにと言いホースで水をかけ始めた。最初は驚いていた選手たちも雨の中でのトレーニングを楽しめるようになった。グアルディオラ監督に影響されたデブライネもクリスマスにサンタクロースの帽子をかぶるなど、2019年シティのフェルナンジーヌ選手が試合中にベンジャミン・メンディ選手と共に肩にサンタクロースが乗った服装でプレーした。この行動に一部賛否両論あったというが、ファンを喜ばすためにやったと弁解した。同年シティのリアド・マフレズ選手が試合前に蹴ったボールが偶然にもスタジアムにいた子供の顔面に直撃。これによりマフレズ選手は試合前に謝罪し、家族にも問題がないことを伝えた。そんなリアド・マフレズ選手だが、ゴールを決めた時のパフォーマンスに特徴がある。アルジェリア出身ということからアフリカのシクサというダンスをして、これにはファンも毎回拍手喝采だったみたい。ある試合でマフレズ選手はゴールを決めた後にボールを手に取りサポーター席に投げてしまった。そのボールを取ったサポーターはなんとマフレズ選手に投げ返すという珍しいことが起こった。そのことについて自分の投げ方が悪かったと冗談を言いファンを笑かしていた。2020年には10年間マンチェスターシティを支えていたダビド・シルバ選手が退団。そんなシルバ選手は2017年にチームメートのセルヒオ・ハグエロ選手と共にインタビューでクイズに挑戦。イギリスの一般知識に関するクイズに挑むと正解率 90% という高得点でチームメートやファンに祝福されていた。同シーズンに退団したセルヒオ・アグエロ選手だがパーティーを開き、その様子がテレビや SNS で話題に。その中でアグエロ選手はバルコニーからビールをかけたり踊ったりしたファンを喜ばそうとしていた。またアグエロ選手は2014年にインタビューで音楽好きなことを語っていた。さらにプレミアリーグのスタジアムで音楽を流してほしいと要望し、それが叶ってスタジアムで音楽が流されるようになった。2021年シティのキャプテンであるフェルナンジーニョ選手はリーグ戦の試合中に危険なタックルを受け、その後ボールを手に取って相手選手に向かって怒りをあらわにした。
この行動はファンやメディアに称賛され、彼のリーダーシップを証明することになった。2019年カラバオカップの決勝戦でアグエロ選手は PK 戦でキッカーを務め、アグエロ選手はゴールを決めるために裏技のような動きをしてからボールを蹴り、見事ゴールした。その行動が話題になった。フェラン・トーレスは2020年のチャンピオンズリーグのグループステージでオリンピアコスと対戦し、その試合で2得点を挙げ勝利に貢献。しかしその試合後の会見でトーレス選手は試合前にホテルのカードキーをなくしてしまうというハプニングがあったみたい。さらにフェラン・トーレス選手は同年のチャンピオンズリーグのグループステージで別の選手のユニフォームを着て試合に出てしまうという前代未聞のハプニング。2021年シティの選手たちはプレミアリーグの試合中に黒人差別によるメッセージを掲示するため自分のユニフォームにイコーリティの文字を入れた。この行動は世界中のサッカーファンに受け話題になった。2021年シティはクラブ史上初のチャンピオンズリーグの決勝戦進出を決めた。準決勝ではパリ・サンジェルマンと対戦をし、試合中にコンピューターのアルゴリズムを使って選手の動きを解析し、選手たちに的確なアドバイスを送る AI を導入した。その結果チームは勝利し、初の決勝戦に進むことができた。その決勝戦では同じリーグのライバルチェルシーと対戦しました。その試合前にシティの選手たちはビートルズの歌を合唱し自分たちの士気を上げた。しかし結果は0対1と敗戦してしまうが、選手たちには試合後ファンからの大きな声援が送られていたことが大きな話題になっていた。2022年にはかつて在籍していたアルフ・インデ・ハーランドの息子でこれからのサッカー界を引っ張っていくであろうアーリング・ハーランドが加入したことが世界中で話題に。ハーランドは小さい頃から元プロサッカー選手の父親と一緒にトレーニングをしていた。だがある日を境に父親に全てのトレーニングで勝ってしまうという事態になった。その時の年齢18歳ととても早く父親を抜き、この頃からすでに怪物だったそう。そんなハーランド選手は試合中に挨拶代わりに手紙を渡すことがあるそう。その内容とはユニフォーム交換しようという手紙になっているそう。可愛い一面もあるハーランド選手はシティに来てから1年目のシーズンでなんとプレミアリーグが38試合制になってからの最高得点に貢献したそう。2020-21 シーズンにはシティのストライカーであるセルヒオ・アグエロ選手がクラブ史上最高得点を記録した。2021年5月に252点とシティの歴史上で一番得点を取った人になった。またハーランド選手がずっとシティにいれば何年後に更新されるか見もの。シティは現在100以上の財務規則違反の疑いでプレミアリーグから告発を受けたみたいだ。その内容は主にお金事情の問題だそうで、これからの処分も気になるところ。かつてシティに所属していたマリオ・バロテッリ選手がイタリアの番組に出演した際に同世代に活躍したロナウド、メッシとの比較について聞かれた際に、俺にももっとできたなど後悔もあるようなコメントをしていた。バロテッリ選手といえば2011年マンチェスターダービーで2ゴールを挙げチームの勝利に貢献した。その試合で得点を取った時のパフォーマンスでユニフォームの下に着ている T シャツを見せ、その T シャツには Why Always Me というパフォーマンスが話題になった。シティは47年ぶりに訪韓することを発表。現在世界一のクラブと言われているチームがアジアツアーをするということは日本人や韓国人にとっても非常に話題になっている。2022年のハロウィンの時期にリーグ戦の次の日の行われたリカバリーの日にカルバン・フィリップス選手が仕掛け人となり、怖いマスクをかぶり物陰から驚かすというドッキリを仕掛けた。抜群にリアクションをする選手がいたが、ファンからはグアルディオラ監督のも見たかったと残念そうにしていた。今回はマンチェスターシティ面白いエピソード50選についてまとめました。今後も海外サッカーに関するホットな情報を配信していきます。ぜひチャンネル登録と高評価をよろしくお願いします。次の動画でまたお会いしましょう。